タレントの稲村亜美、29が18日、自身のインスタグラムを更新。メジャーリーグの開幕戦、カブス・ドジャース戦、東京ドームを観戦したことを報告した。写真あり、大谷翔平まみこ夫人からの差し入れ披露fromまみこ。カブス対ドジャースの開幕戦館に行ってきました。と書き始めた稲村。この日、ドジャースの先発投手を務めた山本由伸のユニフォームを着用した写真などを投稿し、もうまさか東京でメジャー球団の試合を観戦できるなんて幸せ空間でしたと興奮気味に感想を述べた。開幕投手も今永投手と山本由伸投手の投げ合いも見られて見応えもバッチリあり大谷選手のヒットも見られてよかったですと続け、ああ楽しかったと充実感を漂わせた。フォロワーからは、羨ましい、由伸の湯に行きたくなるなどの声が寄せられた。